いくらのジョンです。今回は日本最強の15人集めたら世界一取れる説クランリーグ、9月シーズンのデイ5やっていきたいと思います。39対36ということで、早速やっていきたいと思います。さあ、7-0の天才ですね。クイーン、レイジタワーあたりを落としていくような天才ですかね。スイーパー、大工を巻き込んで、確かに、6-1天才と同じ発数で、6-1だけじゃなくてね、形を変えて、配置が結構最近の配置は天才をね、対策してるような、クイーンがそもそもそっちまでいかないのか。エアスイーパーの方までいかないので、エアスイは折れないですね。最近の配置は本当に、6-1天才簡単なやつがね、なくなってきてるので、まず配置の形として天才が美味しいところに刺さらないようになってる。天才対策っていうのがね、進んでるので、こういったちょっと工夫するような天才をしてあげることで、そういった配置は前回は取れるような形にしていくと。こういうとこクラスとかもうまいですね。スケルトンの呪文でこれはクイーンを守っていくような使い方になっていきましたが、いきなりウィズ島にウッドランチャーがたげられてしまっているので、ここはアイスゴーレムの衰弱も添えて、スケルトンがいい感じにモノリスのターゲットを取り続けてくれてる。テスラとかあるとね、ちょっとめんどくさいところなんですけど、さっきバルーンですね、最初に出したところで、しかもこれクイーン合流した方がありがたいな、これは。援軍もウッドランチャーで綺麗に飛んでいく。ギリギリ耐えていく。イーグルまで落としたいんですけど、さあ、ラバルパートもスタートしていきましたね。アイスゴーレムが下の方。水と単独で折れそうだね、あのアイゴレ。イエティも合わさってイーグル砲を確保することができました。これクイーン入ったので相当やりやすくなりましたね。ラバルが中心部きれいに削ることができましたと。で、タウンホールの周りがね、シングルインフェルノっていうのもラバルをやりやすくなってくる理由の一つかなというところ。そしていいラバハウンドですね。赤バクトルネすべてを解除。ちょっとパピーは出ませんでしたが、ここでレイジトートルネアモスね。シバフリーズかと思いきや、これはアイゴレが仕事を果たした模様。ヘイストかけつつ、まだロイヤルチャンピオンが手元にあるので、結構こういうところね、スケルトンの呪文で裏取りつつっていうやり方が最近は多いんですけど、今回はそもそも、持ってきてるはいるのか。どっか咲いたんだ。ヒーローパートとかで置いてたんかな、実は。あとは、ロイヤルチャンピオンで巻き込んでったって感じなんですかね。ちょっと渋くなってきましたが、残りバルーン1体と、ロイちゃん能力残ってるので、そもそもロイちゃんが落ちない形になりそうですね。ここで撃つんか。どっちにしろか。ジャイバルーンと裏を作っての GG と。7-0ね、使ってって、綺麗に刺さりましたね、これは。6-1はね、やっぱレジェンド配置とか対策されてるんですけど、7-0って対策しづらいですね。さあ、ガククイヒーホゲ。6時からクイヒースタート。ガクがこの編成結構否定派だと思ってたっていうか、だと思ってた。結構珍しいなって。レイジを置いてバルーンで、ホーミングチェック及びおでん図を折りつつ、タウンホールの方もこれ突撃艦の方、レイジかかる形うまい。カウントツこれ決め打ちで取ってきましたねと。で反対サイドをクイヒー使ってる形です。ボールブレーカーが来ました。めちゃくちゃいいですね。タウン取るのうまいな。今のレイジいいですね。外周部のバルーンにもかかるし、タウンホールにもかかるしっていうところで一石二鳥の。ギリギリですが。ここはインブ行くかな、さすがに。耐えれそう。全然耐えれそう。エアスイーパーで、ここでインビジブルを使っていきました。一旦一呼吸置いてね。エアスイーパーも折れて、援軍と当たるところでレイジ。ポイズンもしっかり置きつつ、ボールブレーカーさせていきました。これでマルチ IT も折れるようになりましたねと。で、タウンホールがもうすでに折れてるので、タウンホール反対からのホグライダーを出すことができるということで。タウンホール反対のクイヒーとタウンホール反対のホグっていうね、本来ありえない組み合わせっていうのがここでできることになったと。フリーズもしっかり見えてる。クイーンとクイーンが当たるところしっかりジャストタイミングでフリーズ置いてきましたね。かなりこっちを気にかけたっていうことかなと思います。あとはスケルトンの呪文モノリスのターゲットを取るような置き方にするか、フリーズでかまして後に置くかですかね。クイーンの方は黒を口つつ、マルチ IT のターゲットとかもここで取れてくるので、スケルトン先置きで大丈夫そうですね。やや左上に置くと、
キングのタゲとかね、テスラのタゲとかもワンチャン取れそうかなと思ったところだったんですけど、逆に取ってほしくないところだったかな。ストライカーもポイズンリザードも合流して、キングを一緒にボコボコにしつつ、ロイヤルチャンピオンまだ能力残ってますね、このタイミングで。で、スイーパー、違うや、スケルトンに全部飛んでいきました。ヒロヤさん、スケルトンインビジブル。結構ね、スーパーバーバリアンやってることが多かったんですけど、クランジョかかってないんだ。かかってないので、これはクランジョを破壊することができる。かつ、投石もおまけにいただけるということで。まあ、ただ、大工が4発残ってるんで、ちょっとここは、うわ、ギリギリですが。そして、早くもアイゴレヒーローを展開していきます。で、フリーズかかったタイミングで一瞬のストライカーで、両サイドをイエティでサイドカットしてますね。外周部に出ないようにイエティを使いつつ、もうラバルパートも同時にスタート。一気のラバ、同時のラバからの突撃艦トーム。フリーズや、危ない。同時展開すぎて、もうロイちゃんも出てるからね、30とで。ラバに合わせてバルーンもね、9時と12時作んなきゃいけなかったところっていうので、相当忙しいプランですね、これ。ただ、同時展開に繰り出したことで、ヒーローの方も逆サイドですが、合流できるような形になってきたと。ロイヤルチャンピオン真ん中貫通しつつ、相手のロイちゃんの方にこれはやられますが、こうでも何かしらで落ちたのかな。対空砲とかでバルーン落ちてターゲット入ったかな。さあ、ロイヤルチャンピオンにフリーズかけて、ただ手元にまだバルーン7体残ってますね。水塔にも。初手のラバトームに合わせて12時と多分9時もね、同時展開するプラン組んではいると思うんですよね。ただ相当忙しすぎて、せっかくね、ラバトームかけるんで、多分そういうところまでね、考えてたと思うんですけど。バーカ忙しい高速展開のラバルでしたね。うま。シンプルにね、初手のスケルトンインビジブルパートも爆アドだし、ヒーローパートも非常に強いですね。イーグルホット、マルチ IT と、その他もろもろ。ゲットしていって、ダウンホールの方は初手トームで一気に。で、トームにラバハンド両サイド展開して、無敵時間を利用して破壊をしていくと。うまかったですね。スタドラ61天才。これは初日にガクが攻めてた配置かな。あれ初日だっけ。初日かどうかわかんないけど、ガクが攻めてましたね。タウンホールの方にキングを入れるようなやり方してて、っていうかこれナビの配置なのかな。ナビの配置なのか、ナビがパクった配置なのかどっちかなんですけど、うわー、ウォールブレーカー噛みすぎそれ。まあ、元の顔としてこういうね、三軸角の配置が元のベースとしてあったんですけど、なんかそれが強かったっていうことで、多分、それに似た配置がね、最近よく出回ってるんですけど、この区画が、今の3時のこの区画が強いってちょっとなってるっぽい。なので、ちょっと全く一緒かどうかね、ちょっとわかんないんだけど。援軍の方はアイゴレですね。全部ウッドランチャーでこれは、よりも、できそう。ロックもできそう。アイゴレが、投石のところも入って、クイーンの方もかなり伸びていきそう。タウンホールの方まで進みますね、これは。イーグルは、早く折れてほしいんですが、ラバルパートもしょうがないですね。なんか誰かもなんかこんなことやってたよな。ホッサンかな。ホッサンかクラウスあたりもなんか同じような攻めしてたな、これ。さあ、ここは一気のドームをかけていきますと。ストライカーは一応キングに当ててますね、1体ほど。さあ、裏からラバルも、なんか騎士感あるから絶対誰かやってんだかもしれない。さあ、マルチ IT にフリーズかけつつ、最終区画も呪文がないという形です。スケルトンの呪文はね、一応置いてはいるんですけど、ロイヤルチャンピオン能力使いつつ、投石機がここでギリギリで止まっていきます。あとはゴリ押し。クイーンの方も一応黒く残ってますね。ロイちゃんが生き残れば、生き残るほどクイーンの黒くの距離もね、かなり奥の方で打てることができるというところですが、ブロークなしでこれは回れちゃいそうかな。どうだろう。ロイヤルチャンピオンの方もここで落ちていきますが、ディギーが素晴らしいフリーズをかけてくれましたと。真ん中がちょっとめんどくさくなってるのか。大工かかってて。
多分これはもうクイーン早く打っちゃってもよかったんじゃないかなって気がするんですけど、ボムターとダイクにね、クイーンはやられないんでね、この状況から。さあ、あとは、グランジョーまで回収しきっての全開か、刺すと。まあ、プランニングがね、かなり刺さってて、タウンラバルもやりやすい形になってましたね。クイヒーのスーパーホグユタさんですね。今月ね、相当やばくてですね、時間切れが何本かと、50数パー、60%ぐらいだったかな。とんでもね、クイーンが開始10秒ぐらいで落ちるっていうクイヒーをかましまして、もうどうしようもなくなっちゃったんだよね、あれで。タウンクイヒーやろうと思ってね。イヤホンずれたから、ちょっとイヤホン気になって外そうかなと思ったら、クイーンが死にかけてて、あーってレイジンビジブル両方遅れて撃っちゃうっていう。あれはひどいリプレイでした。そのせいでね、僕もね、かなりハイの方にいるんですけど、今月は。ちょっとね、スタートダッシュのところで少し気持ち的にも沈んでたっていうのはあるんですが、トツイエティ入れてったんですけど、ちょっとね、トツイエティの動きがね、あんまり良くなくて、本当はクロスボウとかのね、シンプルな施設破壊の方でね、目指したレイジだったんですけど、相手のクイーンに釣られたのかな。内側入っちゃってね。なんかボムターには飛んだみたいなんだけど、そんなボムターいらないから、援軍は一応釣れたんだけど、どうせ釣れるんでね、この辺ホグなければこうして。なので、いらない援軍釣りが行われ、施設の破壊がちょっと減っちゃったので、下振れた突撃になったかなというところですね。キングと処理をここはストライカーでやっていきつつ、タイチクロス、ホーミングチェックもね、2枚ほど通ってて、マルチ IT から撃たれるとこヒーラー撃たれないといいなと思ってたんですけど、撃たれないので大丈夫ですね。もうそろそろもう、ホグパート始める準備をしている状況です。キングの位置、こうやって見ると相当ずれてんな、これ。9時の方にね、大砲エリクサポンプって出す予定だったんですけど、相当ずれておいてんな。今見直すとちょっとびっくりします、これ。相当ずれてる。スケルトンの呪文を置いて、モノリスト、そう、これあれ。ストライカー忘れたんよ。あれなんか、僕とかユニット結構積めるなと思って気づいたらね、ストライカーが入ってなくて1体しか、キングの処理にね、ストライカー当てちゃったんで、ここクイーンとロイヤルチャンピオンの処理にストライカー投げれねえと思ったんですけど、シンプルにクイーンもロイヤルチャンピオンも距離が近いところだったっていうところと、入りでね、トーム回せるところができるので、ホグのね、ライダーが出てくるやつらと、ポイズンリザードとロイヤルチャンピオンもね、比較的簡単にターゲット取れる位置だったので、これはリカバリーが効いた形かなという形でした。そういう配置だから、かなりやりやすいと踏んで攻めてるっていうのは当然あるんですけどね。ストライカーなくてもヒーロー処理ができたけど、本来はストライカー処理がね、必要な場所なので、積んでる方が良かったかなというところでした。はい。あとはインビジブルは回しての全開でした。4ヒーロー残ってますね。デッサン。こちらもスーパーホグということで、一時期スーパーホグめちゃくちゃ流行ったんだけど、その結果、ちょっと対策もされて減ってたんですよね、数が。で、代わりに増えたのが天才ラバルとスーパーバーバリアン。なんだけど、その辺が対策され始めて、またスーパーホグっていうののね、価値が上がってきた感じなのかな。今回、コウモリが1枚あるんですけど、多分だけど9時にね、対空砲のタゲを取ってタウン突するんじゃないかなっていう風に、今のところ思ってます。ボーラーカットからのここを刺してってるんですけど、このボーラーいいですね。仕事してますね。キングの方を3時にジャイビズと合わせて使っていって、イーグル砲を狙うような形ですね。非常に丁寧でいいルート。これはウォールブレーカー確かに強いっすね。レイジター乗ってるので、2タゲなんですけど舐めないでっていうところ。レイジター乗ったね、重要施設の火力は甘く見てると相当高いんで、宝石1本でもクロス1本でも両方高いからね。害悪すぎる。ここはフリーズで処理しつつ、ウォールブレーカー1枚目、まだ2枚ありますね。進んでから投げるか、左も右も両方開けるのか、それとも左一発開けてからのクランジを目指すのかっていうところですが、ちょっと火力も高くエアスイーパー吹かれたので嫌な感じになりましたが、援軍のね、火力が低いところだったので良かったですね。火力が低いというか、援軍の中身が火力低かったんで良かったですね。9時の方やはりコウモリ使ってバルーンを活かしていって、これは突撃艦かなりホーミングチェックができそうです。
さあ、これで満を持して突撃艦を差し込んでいく。超いいスタート。さあ、ロイヤルチャンピオン、ここから当てていく。なるほど。ホグ合流ですね。タウンホール破壊できたのでっていうところですね。タウンポイズン受けないといいな。そしてその隙に実はボールブレーカーをもうすでにマルチ IT 区画へ繋げています。ストライカー投げんならそろそろかなという気がしますが。来た。一旦フリーズ入ってからのトームですか。トーム入ってからのフリーズではなく、ここまでしっかり溜めてからのトームかつレイジを置いてますね。マルチ IT 上。クイーンの方にもういらないという判断。で、3時の方が浮いてるので、バルーンで大砲を削ってあげて、ウィズ回収が、ウィズ出したね。回収ができるような状況になっていくと。強っ。レッサーうまいね、やっぱり。めちゃくちゃ強い。なんかテンプレートなやり方も結構してるような感じあるんですけど、ちゃんと配置に合わせた攻めしてるなっていうところが僕の好みですね。さあ、ナイス全開。圧倒的です。さあ、ヨッチさんもクイヒーホグということで、かなりホグの方が今、復権してる感じなのかな、レジェンドとかでも。天才が減るっていうことは、天才対策で、マルチ IT と、配置クロスが固まってる配置っていうのが多分減ってると思うんですよね。そういう配置って食い火きついじゃないですか。どうせレイジターなんで。なので多分減ってたと思うんですけど、トツアチャがそういうとこに強いのと、天才もね、シンプルにバリューとしてでかくなるので、そういった編成を対策するためにちょっと配置の傾向がまた変わったって感じだと思います。その結果、クイヒーホグがやりやすくなってるのかなっていう。クイヒーホグはね、僕も結構やってたんで、そういう風な考察ができるかなと思います。スーパーアーチャー対策で対戦とかバカほど広い配置とか使われてるもんね。広い配置はやっぱ食い火落とすほどのね、火力ができなくなるんで、ルートがしっかり読める人ならね、めっちゃ、呪文なしで食い火、ゆっくりゆっくり歩かせることができたりするんでね。さあ、レイジターはシューターの方で解除ができつつ、ここでウォールブレーカーいいですね。キングのルートもクイーンのルートも完璧な誘導。さあ、バルキリーはちょっとそれちゃったんで、リクスケね、処理できたらよかったね、これくじね。ただ、ピストのタイミングも良かったので、先に投石クイーンも処理ができましたと。援軍ここで止まりたい。ナイス。エアスイもマルチ IT も受けない位置で、めちゃくちゃいいですね。さあ、9時区画はキングのみでは突破できないところ、最悪残る可能性あるかな、ぐらいに思ってたな。で、対地クロスに捕まるのは分かってたので、シューターの中身はここスーパーガーゴイル採用してますね。さあ、ガゴが、ここは、スケルトン置いて、ここから3時スーパーホグ合流。これタウンホールをホグで取りに行くような形。レイジ3発ありますね、まだ。クイーンに行きつつ、ホームがタウンホールまで残すのか、ここで打つのかですが、こんなに貯めるならタウンホールまで残しそう。結構ね、打ってもいいようなところまで試してたんで、ここで打つかな。フリーズ打つならまだ貯めますね。モノリス打ってんのそっから。それやばいね。さあ、ここでレイジトム。我慢して我慢して、一気のトムです。トム打てるポイントっていうのはね、結構あったんですけど、しっかりタウンホールの爆破に合わせるような残し方をしてきましたね、今回は。はい。さあ、ちょっと爆破自体は受けてはしまいましたが、ホグの強いところはね、スーパーホグだとね、こういうの耐えれるんですよね。通常ホグだとさすがに厳しいんですけど、呪文はめっちゃ残ってんな、これ。ロイちゃんも能力残ってて、ぶっ飛ばしつつ、どんどんどん終了ですね。V もクロックを残して。ルートがめちゃくちゃ良かった。これホグでやるんだ、タウンホール残して。うまいね。素晴らしいプラン。二人くん、マジで多いな。先月とは打って変わって、なんかやってる人全然いなかったけどな。さあ、ホーミングチェックバーンつって、イーグルとモノリスを折るような突撃艦を投げていきました。バックアド。トルネまで据えた。なんか喉の調子が最近悪いんですよ。うわー、それ、いいタイミングで折れたな。しかも援軍も釣り出して全く火力のない援軍。ちょっと時間かかっちゃうんでめんどくさいですけど。このまま。ウォールブレーカーあるんで、対地マルチのとこかな。
スニガムないんで、ここテスラチェックできないベビドラをエリクサータンクに差し込みつつですかね。テスラはまだ一応見えてないんで、ありそうあるね。あ、キング使いましたね。外周にないし、キングケアで使うなら全然 OK。ここで戻ってくんですけど、ウォールブレイカーそろそろ投げたいところ、いいタイミング。ここはね、拡張っていうか、マス目がドッカンと開くので、はい、内側から打つことができつつ、レイジも合わせて、先に降りたい。いやー、レイジのタイミングが遅れたのでね、この黒く出ちゃいましたね。いいウォールブレイカー。これめちゃくちゃいいルートですね。ただ、黒く打った後のこのヨハのレイジタワーがね、バカ強いんよな。投石のレベル上がってないのか、これ。見慣れない色な気がするんだけど。迫撃砲のターゲットを取るようなバーバリアン差し込んでおしゃれですね。インビジブルそろそろ打ちたい感じするけど、ギリギリまで引きつけて、レイジはもうすでに切れてるんで、フリーズ2発はタウンホール残すかな。ここ一発撃つ準備してるかなというところですが、レイジのヨハが結構強いですね、これ。木に折れたわ。で、タイチクロスがレイジターン乗ったんですけど、ここでトーム。フリーズと、スケルトン置いて、もうここまで来たらもう自由に使ってくださいって感じかな。さあ、フリーズかけてスケルトンを置いて、素晴らしい。裏にバルーンとホグが残っているという状況です。そうですね、アーチャーターンにホグ当てて、ボールブレーカーもしっかりダメージに与えていく。VP のルートがめっちゃ良かったですね。1、2、3層と。2層か、一応。綺麗なルート。マジてか同じ配置じゃね？これどっちが先に攻めたんだろう。ちょっと見ていきます。見てきました。森尾さんが開幕でやってましたね。開幕で攻めてましたね。多分これ、同じプランやったのかな？じゃあ、龍太くんはそれを見て。突撃緩和して、ここも全く同じ罠になってるのかな。まあ、オリジナルのプランがこの森尾さんになってる形なんですが、龍太くんのなぞりと、ここもポイズン処理をイエティの方で試みてますね。イエティの伸びは相当強い。こっちの方が伸びてるかな、突イエティは。ポイズンの方もね、援軍に対して撃ったっていうところでイエティも伸びた要因かもしれないですね。ストライカー合わせてきますが、間に合わず。来シューキング。ストライカーの方でここ陸助連れてるのもいい。さっきと違う点かもしれない。テスラまで降り切って。重なるかも。ギリギリセーフ。全く同じ動きしてて、いいなぞり方したっていうか、なぞれるいいリプレイ作ったってことですね、森尾さんが。さあ、ここ、しっかり内側に誘導しつつ、大工の方まで向かいつつ、ウォールブレーカーそろそろ準備してるんですが、めっちゃいいルートだね、これね。レジェンドとかでこういうルートでやってんのかな。こういうタイプの配置美味しい。見たことあるのかもしれないですね。龍太くんも、森尾さんも普段からやってるルートなのかもしれませんが。ここはクイーン自分で黒く打ってるので、しっかりと HP、もう呪文が間に合わないっていうところをしっかり理解して、で、次を呪文で合わせていくっていうやり方ですね。レイジインビジブルを置いて、ホグパートに専念する準備ができました。スケルトンの呪文はもうここで打ってましたね。さあ、トーム合わせたい。キャバ大爆弾見えたんでね。ここは絶対に合わせたいところでしたが、いいトーム。で、あとは範囲ダメージ。一応マルチに打つかな。マルチ打ちたいねと。打ちたいっすね。全然向かってないんで、ユニットが。で、裏からホグ刺しつつ、ベビドラも使うとこないので、これは差し込んで、マジフリーズ一発残って GG って形ですね。うまい。元祖というかオリジナルなので、同じようなリプレイですが、どちらもいいアタックでしたね。はい、というわけでね、終わりまして、5日目ですね。39対36というところでした。9前回かな。星1はなかったので。マジでスーパーホグ増えましたね。正直こんなに増えると思わなかったし、こんなにやってる人いるってびっくりしましたね。最後のなぞりとかもね、PS がないと、上手くないと当然ね、なぞりって簡単にはできないので、前回になってるリプレイのなぞりとはいえね、非常にいいアタックだったかなと思います。シンプルに相手が悪いからね、同じ配置を出す。はい。
わけで今回こんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価、お願いします。